2年前のこれでいいグラボ 6650XT、 今年1月に発売されたばかりの 7600XT と比較するとどうなるのか、そして驚愕なフレーム生成 AFMF を利用するとどうなるのか、それを見ていこうと思います。まずはフォートナイト、フル HD パフォーマンスモード、 3D 解像度、描画距離最大、6650XT 平均 FPS 404.8、 高負荷時 228.4、 CPU 平均温度 58.2、 平均消費電力 53.1、 GPU 平均温度 49.2、 平均消費電力 81.4、 平均 VRAM 使用量 2.59、 7600XT 比で平均 3%、 高負荷時 16% 高い数値。 6650XT の方が GPU の消費電力妙に高い気がしますが、まあこんなものか。ただ 6650XT は TBP180W で補助電源8ピンが1本、 7600XT は TBP190W で8ピンが2本。消費電力の高さはともかくとして、とりあえずフォートナイトでは 6650XT の方がいい。では 6650XT で AFMF を利用した場合どうなるのかといえばこんな感じ。平均 FPS 612.4、 高負荷時 411.7、 CPU 平均温度 74.2、 平均消費電力 74.2、 GPU 平均温度 62.2、 平均消費電力 108.2、 VRAM 使用量 3.03、 平均 FPS 1.51 倍、 高負荷時 1.8 倍、またも平均 FPS は突き抜けてしまっています。 AMD 公式は AFMF を利用すると入力遅延というかラグが増大するので競技シーンでは非推奨とのことですが、この FPS 向上は素晴らしいですし、利用することで CPU、GPU ともに負荷が上昇しているのも見て取れます。そのため高負荷時の FPS ドロップも抑えられているんではないでしょうか。ラグを許容できるならあえて AFMF を利用するというのもありかもしれません。また AFMF を利用することで増加するラグは状況によりますが、だいたい4ミリ秒から6ミリ秒、これはあくまで AFMF を利用した際に発生する増加分のラグ、さあ許容できるかどうか。ということで今回は2年前に今年はこれでいいグラボとして紹介した 6650XT が2024年現在でもこれでいいグラボなのか、それともやっぱり最新世代の 7600XT の方がいいのか、主にゲーミング性能で比較していくのと、 AMD フルイドモーションフレームズ、フレーム生成を使ってどれくらい FPS が漏れるのかも見ていきます。なお何か思い違いをしている方がいますが、 AFMF は AI を利用していません。なので AI アクセラレーターを搭載しない6000番でも利用することができます。また AFMF はドライバー側で動作するフレーム生成技術ですが、 FSR とは違う技術です。 FSR は主にアップスケーリング技術のことで全く別の技術なのでご注意を。そして今回計測した構成はこんな感じ。グラボをサファイア、ニトロプラス、レイディオン RX6650XT とアスロックスティールレジェンド RX7600XT とで比較します。その他の構成はいつものやつ。また検証する際の数値の測定は基本的にキャップフレーム X で計測しています。 AFMF にて生成したフレームレートのみ AMD ソフトウェアアドレナリンエディションにて計測した数値を利用します。またベンチは各5回以上行い平均値となります。では引き続いてゲーミング性能の違いについて、アーマードコア6フル HD 高設定、6650XT 平均 FPS 112.1、 高負荷時 82.4、 CPU 平均温度 59.3、 平均消費電力 50.1、 GPU 平均温度 52.4、 平均消費電力 109.1、 平均 VRAM 使用量 5.62、 7600XT 比で平均 FPS 10%、 高負荷時 3% 高い数値、フォートナイトに引き続いて高い数値となりました。上限 120fps にキャップされているゲームなのでどちらも悪くない数字ですが、とはいえ 6650XT の方が安定していると言えます。消費電力も低い。続いては AFMF 利用時、平均 FPS 190.4、 高負荷時 124.2、 CPU 平均温度 57.1、 平均消費電力 47.2、 GPU 平均温度 54.3、 平均消費電力 114.2、 平均 VRAM 使用量 5.65、 平均 FPS 1.7 倍、 高負荷時 1.51 倍、 高負荷時でも120オーバーして上限突破しちゃってます。その他の数値に大きな変化はないのでラグさえ気にならなければといったところですが、アーマードコア6は16ミリ秒から19ミリ秒と増加、シビアでないとしてもこの辺からはまあ感じるレベルなんじゃないでしょうか。続いてはスターフィールド、フル HD 最高設定、
6650XT 平均 FPS45.5、 高負荷時 28.5、 CPU 平均温度 54.7、 平均消費電力 45.2、 GPU 平均温度 54.6、 平均消費電力 125.2、 平均 VRAM 使用量 6.65、 7600XT 比で平均 FPS25%、 高負荷時 43% 低い数値、今までのがひっくり返るくらいのスコア差となりました。 6650XT と 7600XT とで決定的に違うのは VRAM 容量。 7600XT の方が倍の 16GB なので、その分がスコア差かと思いましたが、余裕はないとはいえ言うほど VRAM が足りない感じでもなく、やはり最新 AAA タイトルは新型モデルとの親和性が高いと考えた方がいいかもしれませんね。そして AFMF オン、平均 FPS78.9、 高負荷時 60.1、 CPU 平均温度 57.2、 平均消費電力 48.1、 GPU 平均温度 57.1、 平均消費電力 127.1、 平均 VRAM 使用量 6.79、 平均 FPS1.73 倍、高負荷時 2.11 倍。 AFMF を利用すると FPS は気にせず最高設定で快適にプレイすることができそう。ただ発生するラグはさらに増加して 36mm から 41mm 程度と、さすがに体感できるレベルですが、このゲームそこまでシビアではないので、まあヌルヌルを優先した方が幸せな気はします。次にシティーズスカイラインズ2、フル HD 中設定、被写界深度モード、ダイナミック解像度スケールクオリティ、雲フォグクオリティ、被写界深度クオリティ無効。6650XT、 ゲーム開始時平均 FPS39.5、 高負荷時 32.1、 CPU 平均温度 58.1、 平均消費電力 40.1、 GPU 平均温度 57.1、 平均消費電力 114.1、 平均 VRAM 使用量 6.68、 人口3万人、平均 FPS38.1、 高負荷時 30.9、 CPU 平均温度 58.1、 平均消費電力 40.1、 GPU 平均温度 57.1、 平均消費電力 116.1、 平均 VRAM 使用量6.68。 7600XT 比でゲーム開始時平均 FPS17%、 高負荷時 20% 低い数値、人口3万人、平均 FPS6%、 高負荷時 26% 高い数値となりました。 VRAM の容量から人口3万人の方が 6650XT が不利かと思いましたが、意外とそんなことはなく真逆な展開。まあとはいえどっちもどっちな印象ですね。では AFMF を利用すると、ゲーム開始時平均 FPS58.1、 高負荷時 30.1、 CPU 平均温度 57.1、 平均消費電力 46.1、 GPU 平均温度 55.1、 平均消費電力 110.1、 平均 VRAM 使用量 6.71、 人口3万人、平均 FPS57.1、 高負荷時 38.1、 CPU 平均温度 58.1、 平均消費電力 47.1、 GPU 平均温度 36.1、 平均消費電力 114.1、 平均 VRAM 使用量 6.81。 ゲーム開始時平均 FPS1.47 倍、高負荷時 1.12 倍、人口3万人、平均 FPS1.5 倍、高負荷時 1.23 倍。私はこのゲーム 20fps 安定していれば快適だと考えているので、通常時ですら30を軽く超えているので FMF を利用することはないと思いますが、ちょっとでもヌルヌルにしたいと考えるなら使ってみるといいかもしれません。ただラグは 38mm から 60mm と今までのどのゲームよりも高い数値。とはいえこのゲームに入力ラグもヘッタクレもないかもしれないので、まあ使った方がいいかもしれないですね。それでは最後にサイバーパンク2077、フル HD ウルトラ設定ノンレイトレ、 6650XT 平均 FPS71.1、 高負荷時 52.3、 CPU 平均温度 69.1、 平均消費電力 51.1、 GPU 平均温度 55.1、 平均消費電力 139.1、 平均 VRAM 使用量 7.29、 7600XT 比で平均 FPS11%、 高負荷時 8% 低い数値。サイバーパンクでは完全に 7600XT の勝利。これは VRAM 容量の差がダイレクトに出た感じがします。とはいえプレイに支障をきたすほどではないので、 6650XT で十分と言える数値でもあります。そして AFMF オン、平均 FPS124.8、 高負荷時 80.1、 CPU 平均温度 65.2、 平均消費電力 47.1、 GPU 平均温度 56.1、 平均消費電力 142.1、 平均 VRAM 使用量 6.75、 平均 FPS1.76 倍、高負荷時 1.53 倍、ネイティブ環境でも十分な FPS で、 AFMF を利用することで発生するラグは 21mm から 30mm
秒程度。まあ AFMF 利用はお好みでって感じですかね。とはいえ問題はレイトレ環境、フル HD ウルトラレイトレ中設定での通常時と FSR2.1 バランスにて計測した数値。まずは FSR なし、平均 FPS30.2、 高負荷値 19.6、 CPU 平均温度 63.1、 平均消費電力 44.2、 GPU 平均温度 55.2、 平均消費電力 134.1、 平均 VRAM 使用量 7.74。 続いては FSR2.1、 平均 FPS46.3、 高負荷値 30.7、 CPU 平均温度 62.1、 平均消費電力 46.1、 GPU 平均温度 55.2、 平均消費電力 123.1、 平均 VRAM 使用量 7.4。ネイティブでは平均 30fps 出ているとはいえ、レイトレース環境はかなり厳しい感じ。 FSR2.1 にてアップスケーリングを利用したところで60に届かないので、レイトレースは諦めるしかない感じです。またこれなぜウルトラパフォーマンスではなくバランスかといえば、フル HD 環境でウルトラパフォーマンスにしてしまうとさすがに荒すぎる。エッジがボヤボヤでレイトレースの意味がないと考えるからです。ってことで AFMF でどうなるのか。まずは FSR なし、平均 FPS50.9、 高負荷値 31.8、 CPU 平均温度 64.1、 平均消費電力 46.1、 GPU 平均温度 55.1、 平均消費電力 131.2、 平均 VRAM 使用量 7.54。 続いて FSR2.1、 平均 FPS95.4、 高負荷値 60.2、 CPU 平均温度 63.1、 平均消費電力 48.1、 GPU 平均温度 55.2、 平均消費電力 130.1、 平均 VRAM 使用量 7.36。 FSR オフ平均 FPS1.69 倍、高負荷値 1.62 倍、 FSR オン平均 FPS2.06 倍、高負荷値 1.96 倍と大幅な伸び。平均60超えてないとはいえ、アップスケーリングを利用しなくてもレイトレ環境でプレイすることも可能なレベルまで持ってこれますし、 FSR 利用時に至っては高負荷時に 60fps を超えているので、これはバランスではなくクオリティに上げても問題なくプレイすることができそう。激おもと騒がれたゲームもここまで来たかって感じですね。また FSR オフ時の AFMF でもラグは 60ms 前後、 FSR オン時は 35ms から 40ms となっています。これをどう感じるでしょうか。さあいかがだったでしょうか。最新の AAA ゲームや高解像テクスチャーを用いて VRAM を大量に消費するようなゲームでは 7600XT に軍配が上がりますが、とはいえまだまだ 6650XT でも十二分にゲームを楽しむことができます。そもそもラグを考慮したとしても AFMF を利用することでほぼ全てのゲームでヌルヌル動作を体感することができるのも魅力。私が使っているモデルはおそらく生産終了で終盤に向かっているので、価格上昇プレミア価格化してしまい6万円後半ですが、同じ 6650XTGPU を搭載したモデルの最安価格は動画制作時点で 35,800円。これ多分底値なので、もし迷っているなら押さえておいた方がいいかも。ブローの的部川柳。まだまだね、やれるんだよね全世代。ということで次回も見てくださいね。バイなら。今回もご視聴ありがとうございました。2年前にお勧めしたグラボが今でも現役バリバリに戦える、そしてさらに能力を伸ばす機能が追加される、これは嬉しい誤算。さていつまでいけるんでしょうか。